あ、もうそうだね、釈迦はさすがに俺も真似できないレベルの配信速度の速さしてるね。唯一俺があいつをすげえなって思う瞬間、目つぶったまま手探りで PC の前まで来て配信ボタンをクリックするっていう特技、もう唯一あいつをすごいなと思う瞬間やな。やっぱり俺の目が覚めて2秒で Uber Eats でランダムで頼むっていう技術にちょっと近いものを感じるね。もうみんなが朝起きて寝ぼけながら洗面台に行ったりトイレに行ったりする感覚で、釈迦は配信するし、俺は Uber Eats でランダムでご飯を頼む。1ミリもお腹空いてないけど、ノータイムクリックで松屋とかやるんだよ。やっぱそれでだんだん体が起きてくる頃くらいに物が届いて、とりあえずそれ食べて、よし今日も配信すっかって感じ。記憶ないご飯届いたりする？いや、ご飯を頼むときは記憶がないことはないね。飯を無意識で食うことなんかないから。